もうついていい。ゆっくり。そうで。前、こっち来た。そうで。ちゃんと真ん中に。こっちがいい。いい。音がついてるかもしれない。最初はね、今早めにセントを冷えてしまう。もうちょっと最後に出してもらい。外でね。あんま下がって下がって。あ、火が入ってる。あ、やっぱ入るね。味を削ったっちゃう。今ね、外材やから。あれとそこ危ない。危ない。はい、じゃあ行きます。控えめにしてから、こっちがいいよ。